たった3文字で意味が通じるのか。わずか3文字で思いを伝えることができる、そんな言語をご存知ですか。それが私たち日本人が毎日何気なく話したり書いたりしている日本語です。そんな短い言葉で一体どんな思いが伝えられるというのだろうか。誰もが信じられない気持ちになるでしょう。それは一体どんな言葉だったのか、一緒に見てみましょう。世界的に有名な経済新聞、ウォール・ストリート・ジャーナル。ビジネスや経済の最新情報を発信するこの新聞に近年、ある特集記事が掲載され、大きな話題を呼びました。その内容は、なんと、アメリカでは日常会話に日本語を混ぜて話す人が増えている、というもの。記事には、アニメの影響で日本語を使うようになった娘とその母親、日本語混じりの会話をする会社員など、日常生活に日本語が溶け込んでいる体験談が寄せられています。かわいい、漫画といった定番から、ラーメン、弁当、歌舞伎、盆栽といったより深い日本文化を表す言葉まで、今や欧米では様々な日本語が飛び交っています。まるで日本にいるような錯覚を覚えるほどです。インターネットの普及により、若者たちは動画配信サービスやサブスクリプションで気軽に日本のアニメやドラマに触れ、日本語を学ぶ機会が増えています。その結果、本格的な日本語学習への意欲も高まっているようです。単語検索ツールを提供するワードチックスの調査では、アメリカ、カナダ、オーストラリアなど英語圏の国々において、学びたい言語ランキングで日本語がなんと1位を獲得。さらに、台湾や韓国といったアジア圏でも日本語人気は圧倒的です。世界で最もダウンロードされている無料語学学習アプリ、デュオリンゴでも日本語学習者の増加は顕著です。同社は日本語人気の特徴として、他の言語と異なり、一時的なブームではなく、常に人気が伸び続けている点を挙げています。これらのデータからも、日本語への関心が世界中で高まっていることがわかります。では、一体なぜ日本語はこんなにも人気を集めているのでしょうか。もちろん、日本のアニメや漫画、ゲーム、音楽といったポップカルチャーの影響は大きいでしょう。しかし、ワードチックスやデュオリンゴの見解によると、それだけではないようです。ワードチックスは、日本語人気の理由として、日本のポップカルチャーに加え、日本が安全な旅行先であることも挙げられています。また、デュオリンゴは日本のアニメやファッション、料理などのカルチャーへの関心の高まりを指摘しています。つまり、日本語学習の背景には、日本文化全体への興味や憧れがあると言えるでしょう。日本文化の魅力に取りつかれた人々が、そのルーツである日本語を学びたいと願うのは、自然な流れなのかもしれません。日本語が持つ独特の魅力は、感情を短い言葉で伝えることができるという点にもあります。例えば、過酷な南極の地で起こったあるエピソードが、それを象徴しているとも言えるでしょう。1956年11月、初代南極観測船宗谷が東京から南極へ向けて出港しました。第一次南極観測隊員53名。またソリを引くための22頭のカラフト犬などが遠い南極へと向かったのです。1957年1月、南極の第一次南極地域観測隊により昭和基地が開設。南極基地とは世界の各国が協力し、様々な観測を行うための設備です。気象や生物、地質、地形、海洋、また宇宙物理などの多種多様な観測が行われています。1年間に基地で使用される機材や燃料、食料などの補給品も宗谷によって運ばれてきました。資材や食料の南極基地への補給は大変限られており、現在の日本のように気軽に買い物に出かけたり、シャワーを使うこともできない厳しい環境。しかも南極は世界で最も寒いところ。息をするたびに肺が凍りつくような寒さ。観測史上最低気温氷点下 89.2 度。これは南極のロシアボストーク基地で1983年7月21日に観測されたものです。それは人間の想像を超えた
死の世界でした。また南極のほとんどの地域では月平均気温は夏でも0度を超えません。昭和基地の気候をとっても最低気温は氷点下45度、また最大瞬間風速は60メートル毎秒を超えることもあったのです。デニソン岬では最大風速なんと秒速100メートルに達したことが記録されています。激しいブリザードのため南極観測隊には過去に犠牲者も出ました。1960年10月10日、第4次南極越冬隊に参加中の福島新隊員は屋外につながれていた樺太犬に餌やり、その後基地から少し離れて置かれていたソリの様子を見に向かいました。しかし激しいブリザードのため視界は急速に悪化。福島隊員は車庫からたった50メートル先に置かれていたソリまでたどり着くことができなかったのです。そのまま福島隊員は戻りませんでした。最大瞬間風速は40メートル毎秒を超え、視界はゼロという状態の中で捜索に当たった隊員たちまでもが次々に消息不明となるという事態になったのです。捜索隊は翌日全員発見されましたが、懸命の捜索にもかかわらずついに福島隊員は見つかりませんでした。8年後、当時の観測隊隊員により福島隊員の遺体は偶然発見されます。昭和基地から4キロ以上も離れた岩陰にひっそりと横たわっていた福島隊員。ブリザードに押し流されて道に迷い、寒さの中で力尽きて倒れてしまったようでした。気軽にほんの数分外へ出ただけでも命を落としてしまう土地。このような過酷な環境の中、南極観測隊は30人ほどの人数で越冬します。人の命さえ簡単に奪ってしまう激しいブリザード、そして極寒の地獄。それでも越冬隊の隊員たちは南極で観測を続けていました。その後、南極の昭和基地で起きた第一次越冬隊に起こった一つのエピソードが海外のある番組で取り上げられました。南極基地の隊員へ向けて妻が送ったたった3文字の電報。外国人のゲストたちには全く理解できなかった。その電報の文には一体どんな思いが込められていたのでしょうか。南極観測隊の第一次越冬隊に大塚正夫さんという機械担当技師が参加していました。年が明けて観測隊の交代の時期が近づき、宗谷の到着を心待ちにする隊員たち。しかし1958年は大変気象条件が悪く、第二次観測隊を乗せた宗谷は氷の海に閉じ込められ、身動きできなくなってしまったのです。氷の中に閉じ込められたまま1ヶ月にわたって漂流していく宗谷。船のスクリューが破損するなどの被害の中、宗谷は氷を爆破したり、人力で竹竿を使い氷を押しのけるなど懸命の努力を続けていました。しかし宗谷が苦闘を続ける間、昭和基地で待つ隊員たちの食料や燃料はすでに不足し始めていたのです。雪原に置いてあった予備の食料や燃料がブリザードによって吹き飛ばされ、その大半が失われるというアクシデントも発生していました。宗谷は大丈夫なのか？まだ氷の中から脱出できないのか？到着が1ヶ月以上も遅れているし、食料ももう少なくなってきてるんだ。缶詰や冷凍食品も含め、食料や燃料ももう長くは持ちそうになかったのです。隊員たちの中にもじわじわと不安が広がっていきました。そんな追い詰められた日々の中、彼らの心を慰めてくれたのは日本の家族から送られた手紙でした。昭和47年の当時、日本から南極への通信手段は電報のみ。当時電報はモールス信号が使用され、それを担当者が解読、文字に起こして宛先へ届けるという方法で送られました。このような手間のかかる方法で文字が送られていたため、電報はできるだけ短い文で送ることが重視されたのです。何よりも確実にメッセージが伝えられることが重要だったからです。現在の SNS やチャットのように気軽にやり取りできるものではありませんでした。また南極基地では観測上の通信内容が優先され、隊員たちが個人の連絡をすることができる時間はごく限られています。不安の中で毎日を過ごす隊員たちに
わずかですが家族との連絡の時間が与えられました。日本の家族からの待ちかねた電報が印刷されて、一人一人に手渡されます。手紙を受け取った隊員たちには笑顔がこぼれ、重苦しく沈んでいた南極基地の空気が一気に明るくなりました。大塚さんにも一通の手紙が渡されました。日本で待つ妻からです。しかしその文面を見て、大塚さんは思わず息を飲んでしまいました。その手紙を手にしたまま無言で立ち尽くす大塚さん。黙って体を震わせる大塚さんの様子に気づき、仲間の隊員たちが集まってきました。もしや何か悪い知らせかと心配する仲間たち。大塚くん、良くないことでもあったのか。奥さんに何か言われたのか？本国に連絡して何か支援してもらったらどうか？大塚さんは心配して集まってきた仲間たちに顔を上げ、かすかに微笑んで見せたのです。その目からハラハラとこぼれ落ちた大粒の涙。そして手にした手紙を仲間たちに見せました。あなた。大塚さんが見せた手紙にはただそれだけが綴られていました。その手紙を見た同僚の観測隊員たちも皆やはり言葉を失い、立ち尽くしたまま涙を流してしまったのです。一方、スタジオのゲストたちはすっかり困惑してしまいました。たった3文字のあなたという手紙で大の男たちが揃って感極まり涙を流すとは一体どういうことなのでしょうか。あなたっていうのは言うって意味だよね。それが一体どうしたというんだ。何か日本でしか使われていないようなスラングじゃないの？夫婦の間で決めていた暗号なのかもしれないな。スタジオの出演者たちは思いつくことを様々に口にしてみますが、どうしても意味がわかりません。それでは南極観測隊の人々をこれほど泣かせた手紙について見てみましょう。日本で待つ妻から命をもかけた任務に就く夫に向けて送られたたった3文字のメッセージ。夫が受け取ったのは妻のどんな思いだったのでしょうか。あなた、体は大丈夫？どうか健康には気をつけて。あなた、私は元気だから、こちらのことは心配しないで。お仕事を頑張ってね。あなた、お帰りをお待ちしているわ。あなた、会いたい、会いたい、会いたい。幾百、幾千の文字を連ねても伝えきれないその思い。たった3文字の言葉の中に溢れる妻の思いが大塚さんの心に響き、そして他の隊員たちにも伝わって皆が涙を流してしまったのだとか。その説明を聞き、スタジオのゲストたちはようやくその短い言葉に込められた思いを知ったのです。日本語はなんて深い言葉なんだ。まるで魔法にかけられたような気持ちだよ。あなたっていうたったこれだけの言葉でこんなにたくさんの思いを伝えられるなんてすごすぎる。驚きと感激の言葉を漏らす外国人のゲストたちの目にもかすかに涙が浮かんでいたのです。こんなに短い最高のラブレターを初めて見たよ。日本人ならではの繊細な感受性、そして日本語の細やかな表現と奥深さにゲストの誰もが胸を打たれてしまったのです。こんなに難しい言葉でコミュニケーションを自由自在に取るなんて、日本人は超能力でも持っているんじゃないか。その言葉がまさに日本語と日本人の脅威を示しているでしょう。例えば日本の人気アニメ「スパイファミリー」のキャラクターアーニャが使うワクワクという表現は海外でも大人気です。なんとフィリピン運輸省までもが SNS にアーニャのイラストとともにワクワクと投稿し、瞬く間に拡散され8000回以上もシェアされました。私たち日本人は日常生活で何気なくワクワクという言葉を使用していますが、実は英語にワクワクを表現する言葉は存在していません。アニメの中では I'm so excited や so good と翻訳されていますが、日本語のワクワクとは受け取るニュアンスが異なり、アーニャの個性が表現されません。BBC の特集ではこのような日本語の奥ゆかしさが称賛されており、特にオノマトペの豊富さが外国の人々にとっても新鮮で魅力的だと報じられました。ワクワクやニコニコといったオノマトペは日本語が持つ感情の微妙なニュアンスを直接的に伝える力を持っています。またこの夏、日本語と日本人の感覚の繊細さを表す
ある出来事が起こりました。2024年8月、オランダのアザラシ幼稚園のライブ配信が大きな話題となり、特に日本からの多額の寄付が注目を集めました。2024年8月1日、X のあるユーザーがオランダにある野生アザラシ保護センターを紹介。このアザラシ保護センターの24時間ライブ配信を一緒に見ようと呼びかけたのです。オランダのピーテルブーレンアザラシセンターは野生のアザラシの治療、保護、研究を行っている施設。傷ついたり親とはぐれた野生のアザラシの赤ちゃんを保護し治療した上で元の海に返す活動を行い、プールの様子をライブ配信しています。日本人の視聴者の間でこのアザラシのプールはアザラシ幼稚園と呼ばれることになりました。このポストに反応し、それまで数人が見ているだけだったアザラシセンターのライブへの日本からのアクセスが爆増。アザラシ保護センターの運営はチャット欄に突然1万人以上の日本人が押し寄せ、日本語でチャット欄が埋め尽くされたことに愕然としたのです。視聴者から寄せられるスーパーチャットは1週間でなんと1000万円を超えたとか。この突然の流行にセンターの運営はこのようにコメント。最初はサイバー攻撃かと思ったけど、日本人が関心を寄せているだけだった。日本人視聴者の楽しみ方はオランダの人々にとってはとても独特。チャット欄で日本人ユーザーたちはプールで垂直にぷかぷかと浮くアザラシたちを見て以下のように表しました。かわいい茶柱みたい。またアザラシたちがプールの縁に上半身を乗せて並ぶ様子がバーカウンター。新しくプールに移ってきたアザラシが新茶などの独特の表現がされています。特に茶柱という表現を喜ぶ日本人ユーザーたちの発想は現地の人々にとって驚きだったようです。上以外にもプールの汚れを茶渋、またスパチャをした人を千利休など様々な表現が使われています。驚くべきことにアザラシ以外にもスタッフたちやプールに現れるサギやカモメ、さらにはプールに投入されたアザラシのためのおもちゃなどが全てアザラシ幼稚園の一部だと受け取られているのです。ある視聴者がプールに現れた1羽のサギをサギ園長と名付けると、その呼び名はすぐに他の視聴者たちに共有され愛される存在となりました。その他タコのおもちゃ、カモメ、カメラに映り込む雲などアザラシ幼稚園に登場するすべてのものたちが慈しまれています。アザラシ幼稚園に対する日本特有の感覚や文化が海外でも注目されました。他国の人々はプールの中でぷかぷか浮かぶアザラシの様子をさまざまな言葉を使って表そうとするでしょう。例えばプールの水の中で垂直に浮いているとか、立ち泳ぎをしている、または水の中でのんびりしているなどの表現になるでしょうか。しかし日本人たちはアザラシたちを見て感覚的にただ茶柱と表現、それだけで日本人同士にはアザラシの姿が伝わってしまうのです。茶柱が立つことを縁起がいいと喜ぶ日本の文化がその発想の元になっていることを知り、スタッフたちも今回の人気の理由を理解しました。お茶や茶道という日本の文化的背景と日本語がどれほど強く結びついているかがこのアザラシ幼稚園のエピソードから現地の人々にも分かったのです。アザラシ保護センターの運営スタッフは視聴者たちのチャット欄を翻訳して読み、時折日本語でコメントを書き込むようになりました。こうしてアザラシ幼稚園をめぐって日本語の奥深く豊かな表現が広まったのです。東京大学名誉教授養老孟司先生は日本人の文化と感性がいかに感覚によっているかを講義の中で話されています。養老孟司先生は以下のように日本語の表現についてコメント。日本語の場合には感性寄りの言葉が非常に増えています。ですから誰が何を思っているか何を感じているか、日本語で非常に表現しやすい。つまり繊細な感情を伝える表現が日本語には非常に豊かなのです。例えば英語では I love you と表現される思い。文豪夏目漱石はこの言葉を月が綺麗ですねと訳したと言います。それで十分気持ちは伝わるのだ。
と漱石は言ったとか。この日本語の表現の奥深さと繊細さは他の言語で簡単に表現することが非常に難しく、しばしば日本語を学ぶ外国語文化圏の人々を驚かせてしまうことになります。日本語が持つこの独特の感情表現力が日本語学習者をさらに引きつけ魅了してしまうのかもしれません。また日本語の背景に隠された日本の文化に対する興味や関心も日本語を学びたいという思いを強めているのでしょう。世界中で日本語学習がブームになっているのは嬉しいニュースですが、その一方で日本語の難易度の高さが新たな問題として浮上しています。アメリカ国務省が発表した外国語習得難易度ランキングでは、日本語はカテゴリー5プラスという最高難易度に分類され、アラビア語や中国語よりも難しいとされています。このランキングによると、スペイン語やフランス語などは約24週間で習得可能とされる一方で、日本語の習得には約88週間、つまり3倍以上の時間がかかるという結果が出ています。このことから、日本語がいかに習得困難な言語であるかがわかります。その理由の一つが、まず、文字の多さです。日本語には、ひらがな、カタカナ、漢字という3種類の文字が存在します。日本人である私たちは、この3種類の文字を、まるで呼吸をするように、自然と使い分けていますよね。しかし、外国人にとってはこの複雑な文字体系だけでも、大きな壁として立ちはだかるのです。ひらがなだけでも46文字、濁音や半濁音、陽音などを含めると、その数はさらに膨れ上がります。カタカナは、ひらがなとは異なる形状で、さらに多くの文字を覚える必要があり、外国人にとっては悪夢のようです。そして、最大の難関が漢字です。常用漢字だけでも2136文字もあり、さらに音読み、訓読みなど、複数の読み方を持つ漢字も少なくありません。漢字に馴染みのない外国人にとって、この膨大な数の漢字を覚えることは、まさに罰ゲーム以外の何者でもないでしょう。海外の人々にとっての日本人には意外とも思える難関が実は外来語だと言います。現代から400年以上前、16世紀中頃からキリスト教伝道師や南蛮貿易の商人を通じて多くの言葉がポルトガルから伝えられました。ポルトガル語を元にする言葉としてパン、カルタ、タバコ、ボタン、カッパなど食べ物、衣類、身の回りの物品などが幅広く使われています。また、医学や科学、天文学などの用語がオランダから数多く伝わり、ポンプ、ガラス、アルコールなどもオランダ語から入った言葉なのです。現代になって、英語から多くの言葉が日本語に入ってきましたが、例えばアメリカンフットボールはアメフトと略されることが多いようです。エアーコンディショナーは、通常、エアコンと呼ばれているのではないでしょうか。ビルディングをビルと略して呼ばれることもごく一般的です。この好き勝手な略し方が非常に英語圏の人々を混乱させるともいい、もちろんほとんど通じないようです。さらに日本語には古代インドの言葉であるサンスクリット語に由来する言葉や文字まで残っているのです。日本へは8世紀から9世紀にかけて仏教、仏典とともにサンスクリット語が取り入れられたと考えられます。その一人として空海は803年留学僧として唐に渡り、806年には経典や曼荼羅、法具等を持って帰国しています。そんな遠い時代からサンスクリット語は日本では現代も宗教に関する言葉を中心として一般的にも広く使われています。サンスクリット語から日本語に伝わったものとして奈落、刹那、釈迦、和尚、シャバなど一般的に使用される言葉が多数存在するのです。これらはすべてサンスクリット語、音で写した言葉です。お墓や位牌に彫られている記号のような文字を見たことのある方も多いでしょう。これがサンスクリット語の文字で、日本では梵字と呼ばれます。サンスクリット語はかつて古代インドで哲学や学問、宗教などの分野を中心に使用され、仏教の経典もこの文字で書かれていたのです。もちろん
現代の日本人でサンスクリット語を自由に使いこなす人はあまりいないと思われますので、ことさらにそれをハードルに考える必要はありません。しかし、サンスクリット語はインド本国でも今は日常語としての使用はほぼなくなり、学問や宗教などごく限られた分野においてのみ使用される言語、それが遠く離れた日本では今でも仏教にまつわる用語を主として日常生活の中でも広く大切に使われているのです。サンスクリット語が日本に伝わってから実に1200年以上もの年月が経って今なお同じ言葉が生きているということはほとんど奇跡とも言えます。外国の人々が日本語のあまりの深さと幅広さに仰天してしまうことも無理はないでしょう。そして追い打ちをかけるように外国人たちを絶望の淵に突き落とす恐るべき事実があります。それは同じ発音でありながら全く異なる意味を持つ同音異義語が数多く存在するということです。気候という言葉一つとってもなんと20種類以上もの意味が存在するのです。想像してみてください。あなたはまだ日本語を学び始めたばかり。相手の言葉のイントネーションや文脈、そして漢字から意味を推測しながら必死に会話を理解しようとしています。そこに気候という言葉が出てきたら、一体どの気候について話しているんだろうと頭の中では何が何だかわからなくなってくるでしょう。実際にある外国人が日本語の同音異義語を紹介する動画を SNS に投稿したところ600万回以上も再生され、世界中から驚きの声が寄せられました。コメント欄には、日本語を学ぶのを諦めようかな。日本人はエスパーなのか。日本人の感性の豊かさを感じる。といった悲鳴にも似た声があふれ返っています。しかし、日本語の難しさはこれだけではありません。彼らをさらに混乱の渦に巻き込むのが一人称の多さです。英語なら愛、ドイツ語なら生き生きと、多くの言語では一人称は一つしかありません。しかし日本語では僕、俺、私、うち、自分、わしなど性別や年齢、立場、そしてその場の雰囲気や相手に与えたい印象によって様々な一人称を使い分ける必要があるのです。ある外国人が各言語の一人称をイラスト付きで紹介する画像を SNS に投稿しました。他の言語はすべて笑顔で一つの単語が書かれているだけなのに、日本語だけは小さな文字でびっしり書かれた一人称の山。イラストも他の言語とは対照的に頭を抱えて発狂している様子が描かれています。この画像を見た外国人からは、日本語怖すぎる。日本人はそんなにたくさんの自分を使い分けているのか。まるで多重人格者のようだ。といった日本人からするとちょっと笑ってしまうような感想も寄せられています。しかし、なぜ日本語はこんなにも複雑で難解なのでしょうか。それは日本人が空気を読むことに長けているからだと言われています。空気を読む日本人なら誰もが自然と身につけているコミュニケーションの奥義。言葉で伝えなくても相手の気持ちを察したり、場の雰囲気を敏感に感じ取ったり、時には相手の気持ちを尊重して言いたい言葉を胸にしまい込みます。これは古くから自然と調和し、集団の中で協調性を重んじて生きてきた日本人が歴史の中で育んできた素晴らしい感性と言えるでしょう。そしてその繊細な感性を表現するために日本語は複雑で多様な表現方法を持つようになったのかもしれません。一人称を例に挙げても日本語では相手との距離感や立場、親密度、そしてその時の自分の気持ちによって微妙なニュアンスを使い分けることができます。僕と俺、私と私、先生と師匠。日本語を話すとき私たちは無意識のうちに相手との関係性を築き、その場に応じた適切な言葉を選んでいるのです。外国人にとってはまるでパズルのように複雑で難解な日本語。しかし裏を返せば日本語にはそれだけ豊かな表現力があり、奥深い魅力が詰まっていると言えるのではないでしょうか。日本語の複雑さを物語るエピソードは SNS 上にも数多く見られます。例えば
あるアメリカ人 YouTuber の男性が投稿したアメリカに帰りたくなる日本語という動画シリーズ。彼が日本語を勉強する中で頭を抱えた日本語の謎をユーモラスに紹介するこのシリーズが外国人たちの間で人気を集めています。その中でも再生回数266万回を誇る人気動画は、日本語学習者なら誰もが一度は抱くなぜこの漢字にはこんなにたくさんの読み方があるのかという疑問に迫ったものです。動画の中で紹介されているのは、1月1日は日本の祝日です。その日は日曜日で5日ぶりに雨が降りましたという一見ごく普通の文章。しかし注意深く見ると、この文章に登場する日という漢字は全て異なる読み方で使われています。たった一つの漢字が文脈によって全く異なる7つの読み方をしています。日本人にとって全く違和感のない、むしろ美しいとさえ感じる日本語の表現ですが、外国人にとってはまさに驚愕の事実のようです。この動画を見た外国人からは、なんて複雑なんだ。日本語をマスターするにはあと何年かかるんだろ日本語って本当に奥が深い。といったコメントが殺到。日本人からも、言われてみれば確かに変だ。改めて日本語の奥深さに気づかされた。私たち、こんな難しい言語を毎日当たり前のように使ってたんだね。といった声が寄せられました。ひのように複数の読み方を持つ漢字は他にもたくさんあります。例えば、上という漢字、たった3本の線でできた一見シンプルな漢字ですが、上、上、昇る、上がる、なんとたった一つの漢字に4種類もの読み方が存在するんです。このように日本語は漢字の読み方だけでも外国人にとっては高くそびえ立つ壁と言えるでしょう。そして彼らをさらに日本語の迷宮へと誘い込むのが助数詞の存在です。助数詞とは、こう、引き、舞、本など数える対象によって使い分ける言葉のこと。日本語にはなんと500種類以上もの助数詞が存在すると言われています。日本人なら自然と使い分けられる助数詞ですが、外国人にとってはまさに悪夢。例えば魚を数える際の用法一つをとっても海外の人からすると複雑さに驚くそうです。生きている魚は1匹、2匹って数えます。ところが水揚げされた魚は匹とは限らないんです。ブリやサンマは1本、2本、ヒラメやカレイは1枚、2枚って数えます。さらに調理法によっても変わります。アジを干物にしたら1枚、2枚、魚のつみれは1個、2個、お刺身は1切れ、2切れ、鰹節は1本、2本。同じ魚でありながら数え方が全然違います。形や状態、調理法によって様々な助数詞を使い分ける必要があります。しかし多くの外国人にとってこんなに数多くの助数詞を使い分けなければならないのは異常としか言えないようです。なぜなら多くの言語では助数詞は子やつなどで統一されており、日本語のように細かく使い分ける必要がないからです。例えば英語なら two apples, three books のように数字の後ろに対象物の名前を置くだけで簡単に数を表現できます。ではなぜ日本人はこんなにも複雑な助数詞を使いこなせるのでしょうか。日本人は自然や動植物、そして人工物に対してさえも敬意の念を持って接してきました。そしてその感謝と畏敬の念を込めて対象物にふさわしい助数詞を用いることでその存在をより丁寧に、そして美しく表現しようとしてきました。一匹の魚、一本の木、一枚の絵、そこには単に数を数える以上の日本人の繊細な感性と自然への深い愛情が込められているのではないでしょうか。そして日本人の言葉では伝えきれない繊細な感情を表現したいという思いはある画期的な発明を生み出しました。それは今や世界中で使われている絵文字です。1999年、日本の携帯電話会社 NTT ドコモが
世界に先駆けて絵文字を開発しました。当時、日本では携帯電話でメールを送受信する i モードというサービスが爆発的な人気を博していました。しかし、文字だけのメールではなかなか感情を表現するのが難しく、そこで誕生したのが感情を視覚的に表現できる絵文字でした。喜怒哀楽はもちろん、ドキドキやワクワクといった複雑な感情や、いただきます、おやすみなさいといった日常の挨拶まで、様々な絵文字が登場し、人々のコミュニケーションをより豊かに彩りました。絵文字は瞬く間に日本中に広がり、2000年代の日本の携帯メール文化には欠かせない存在となりました。メールのやり取りの中で、絵文字を使うことで、相手への気持ちをより深く伝えたり、場の雰囲気を和ませたりすることができたのです。一方、当時の欧米では、文字だけのショートメールが主流でした。そのため、日本で iPhone が発売された当初は、絵文字が使えず、多くの日本人が、なんだか味気ないと感じていたそうです。絵文字がないなんて、メールの楽しさが半減してしまう。絵文字がないとメールが長くなっちゃう。絵文字が世界に広まってくれたら嬉しい。そんな声も聞かれました。しかし、日本で iPhone の販売を独占していたソフトバンクの孫正義は、絵文字の重要性を強く認識していました。日本で iPhone を普及させるには、絵文字は絶対に必要だ。そう考えた孫社長は、絵文字を世界標準にするための活動に乗り出したのです。そして、様々な努力の結果、2011年ついに絵文字は、絵文字として iPhone に搭載されることになりました。これをきっかけに、日本発祥の絵文字は世界中で爆発的に普及しました。今では、Facebook や X、Instagram といった SNS はもちろん、ビジネスの場でも、絵文字が使われるようになっています。国境や文化、言語の壁を越えて、人々のコミュニケーションを豊かにする絵文字。まさに、日本が生み出した世界に誇る文化と言えるでしょう。2015年には、オックスフォード辞典が毎年選出するワード・オブ・ザ・イヤーに、絵文字の泣き笑いが選ばれました。これは、絵文字が単なる記号ではなく、言葉と同じように、人々の感情や思考を表現する重要なツールとして認められたことを意味します。また、2016年には、ニューヨーク近代美術館が、NTT ドコモが作成した最初の絵文字176個を常設収蔵品として購入したことでも話題となりました。世界的な美術館に日本の絵文字が永久保存されることは、日本人としてとても誇らしい出来事です。絵文字が世界的に受け入れられたことは、歴史的にも文化的にも非常に意義深い出来事と言えるでしょう。そして、この背景には、日本人が持つ繊細な感性や、相手を思いやる気持ちが大きく影響しているのではないでしょうか。言葉だけでなく、表情や仕草、そして、絵文字といった様々な手段を駆使して、相手に自分の気持ちを伝えようとする。それが、私たち日本人ならではの、コミュニケーションのスタイルなのかもしれません。ここまで日本語の難しさや、その背景にある文化についてお話ししてきましたが、実は日本語は世界中の様々な場所で思いがけない形で使われています。韓国、中国、インドネシア、イタリア、メキシコ、一見、日本語とは無縁に思える国々でも、実は多くの日本語が人々の生活に深く根付いていることが分かっています。特に韓国や中国では、歴史的な関係性から日本語由来の言葉が多く残っているようです。例えば、韓国では液体がたくさんあることを一杯と言います。中国ではランチボックスのことを弁当と呼び、物事に秀でている人を達人と呼ぶんです。これらの言葉は比較的年齢層が高い人々に使われていることが多いようです。一方、若い世代の間では日本のサブカルチャーに関連する言葉が浸透しています。カラオケ、アニメ、アイドル、オタク、これらの言葉は読み方や意味も日本語と全く同じように使われています。ちなみにインドネシアではオートバイのことをホンダと呼びます。これはかつてインドネシアでホンダ製のオートバイが圧倒的な
シェアを誇っていたことに由来しています。このように日本語がその国の歴史や文化と密接に結びついて人々の生活の中に溶け込んでいるケースは世界中で数多く見られます。そして世界中で最も注目を集めている日本語といえばかわいいです。かわいいという言葉はもはや日本文化を代表する言葉として世界中で認知されています。ハローキティやポケモンといった人気キャラクターはもちろん、ファッション、グルメ、アート、あらゆる分野でかわいいという言葉が使われ、世界中の人々を魅了しています。日本語のかわいいは一般的に愛らしい、愛しいといった意味で使われますが、実際にはどんなものをかわいいと感じるかは人によって大きく異なります。あの子犬、かわいい。このアクセサリー、かわいい。あの雲の形、かわいい。人によってかわいいの基準は様々です。そしてその曖昧さが逆にかわいいという言葉の魅力なのかもしれません。どんな人にもどんな場面にも自由に使うことができる、それがかわいいという言葉の、そして日本語の魅力なのかもしれません。世界で巻き起こる日本語ブームの理由、少しは解明できたでしょうか。アニメや漫画といったポップカルチャーの影響はもちろん、日本語そのものの奥深さや日本文化への関心の高まりが世界中の人々を日本語学習へと駆り立てているようです。世界一難しい言語とも言われる日本語ですが、そこには日本人が大切にしてきた自然への畏敬の念や相手を思いやる繊細な心、そして豊かな感性が息づいています。これからも日本語を通して世界中の人々とつながり、互いの文化を理解し合える未来がますます広がっていくことを願っています。本日はご視聴ありがとうございました。本編に関してあなたが感じた意見や思いをコメントに残していただけると幸いです。チャンネル登録、いいねをよろしくお願いいたします。また次の動画でお会いしましょう。